明けましておめでとうございます。ありがとう、みんな挨拶しに来てくれて。大学やってた？私も今日やってた、お姉ちゃんと。やっほー、明日仕事頑張って。早いね、仕事始め。こんばんは、うさぎ年です。うさぎおパンチです。今年は君の年だ。おパンチの年です。わあ、コミケ行ったんだ、いいな。ツイッターで見てます。パンチウサギ年。ボッチザロックいいよね。ウサギ代表、パンチウサギ。パンチウサギ。ミレちゃんがくれたんですこれ。元旦からありがとう。え、嬉しい、なんか感謝された。なんで元旦みんな忙しくないの？なんか思ったよりも、うわ、何、明けおめ、え、今日だった、え、何これ、おみくじみたいなやつ今日だったんだけど、何この演出、絶対今日なんですか、これはショールームで来たアイテム、今日ですよ、ドッキリですか、暇なの。よいしょ、あけめありがとう。アイテム、なんかね、今日はいろいろ何してたっけ、もう忘れちゃったな。起きたら10時だった。今日初めて見た、嘘じゃん、私こ2023年初めてのおみくじが今日なんですけど、今後大丈夫ですかね。別にそんな気にしないんですけど。あ、お餅ありがとう。質問では言ってないです。今日は美味しいご飯食べたくらいかな、くらいですね。美味しいご飯食べました。今日初見だって、そんな、じゃ逆にレアだから、逆に運がいいんじゃない。でそれを見たみんなも運がいいってことよ。そういうこと、よかったね。あ、ピッピ言ってる、消えるかな、あ、消えた。これ食洗機の音、みんな覚えて、うちの音、お風呂が、あ、来た、あ、中吉だ、上がりました。でも私わかんない、大吉の次わかんないんだな。大吉が一番良くて今日が一番悪いのはわかるけど、今のが食洗機の音で、もうお風呂が沸く音はたくさん聞いてるでしょ。へー、神社によって順番違うんだ、知らんかったそれは。へー、みやまるちゃんルーム、みやまるさん、ルームの皆様、ココアちゃんの応援ありがとうございました。え、そう、今日さ、ココアちゃんから LINE 来て気づいたんだけどさ、なんか、ナイーブのイベントの5位までに入るやつ、入らなきゃいけないやつで、4位だったんだって。すごーい、嬉しい、めっちゃ嬉しくて、LINE してました、夢みたいだねって。嬉しい、おめでとう。もうこれはね、紛れもなくココアちゃんとね、みんなの頑張りです。本当に素晴らしい、頑張ろうって言ってたからね、よかった、安心しました。嬉しいな、そのカップリング曲がもらえるってだけなのかな、なんか来ないのかな、出張公演とか。会いたい、とにかく私はカイココアには痛い。
久しぶりにイベント系参加したけど超楽しかった。え、わかる。ちょっとなんかイベント終了する時、もう本当にイベント終わるって時に覗きに行ったらすごく盛り上がってて、あ、見てる側ってこういう気持ちになるんだって思った。アンバサダーもあるから5人でも勝ち。うわー、びっくりした大丈夫はい、ということで、うちには動物がたくさんいます。すごい音したんだけど大丈夫？多分大丈夫です。ハートありがとう。なんか特に喋ることもないな。なんかお姉ちゃんが寝てるからさ、昨日との配信のさ落差がすごくてさなんか喋ることないな。でも今日はちょっと新年一発目にみんなに顔を見せようと思って始めました。ハートありがとう。今日みんな何食べた？なんか食べた？あ、今日そうお父さん誕生日なんです。お父さんおめでとう。チョコとみかんいいね。私お雑煮食べてよ。お雑煮と焼き鳥あーしゃぶしゃぶいいな。お年玉はもらってません、まだ誰からも。お父さん誕生日です。元旦生まれなんで。すごいですよね。元旦に生まれたんだって、私のお父さん。すごい、みんな結構がっつり食べるね。え、いいなー。お年玉もらったって言ってる人いる。いいなあ。秋田またこのおみくじだ。中吉だ。あ、中吉以上にはならないのかな。ありがとう。私多分おみくじ引きに行かないからこれが私の本当におみくじになってしまう。いいね、すき焼き。大吉なかなか出ないんですか。へえ。そうなんだ。なんかね、昨日その明けおめの瞬間にツイートしたんですよ。明けましておめでとうございますって。で、あの20スイートのオフショットなんです、あれ。見ました？振り袖のあれのリプランになんか若岡みかん強いみたいなたくさん書いてあったんだけど、あんま嬉しくないあんま嬉しくない。やだ、若岡みかん褒めてんのかディスってんのか分かんない。まあディスりではないと思うけど、若岡みみたいな。若岡みは普通にシンプルにもっとなんかいい言葉あったやろと思う、うん、褒めてんのそれは分かんない。私は褒め言葉には捉えられなかった。褒めてんのありがとう。じゃあそれは嬉しいのか、嬉しいことなのか。若おかみさんっていうのに出会ったことがないから分かんないんだよ。ねえ、褒めてんだ。やだ、おかみって言われたくないおかみじゃないからおかみって言われたくない。やだ。そう、私はもうなんか配信できなかったからさ、年越しの瞬間に。あ、また中吉だ。なんで私中吉しか出ないんだろう。
中吉しか出ないらしい。中吉以上出ないかな。出たら嬉しいね。ありがとう。明けましておめでとう。赤おかみって言わないでください。どう捉えたらいいか分かんなくて、嬉しいと思えないから。これが嬉しいと思えてたらすごかったんだろうな。またね、トゥエンティースイートのオフショットとかあげると思うんですけど、その時は赤おかみ以外の言葉ください。まあ背景があればね、まあ確かにちょっとお部屋みたいな、お部屋に布団があって、その布団の中に私がいてみたいなやつだからね。今日顔むくんでる。なんて言われたいの？なんて言われたい？なんて言われたいかな？なんて言われたら嬉しいんだろう。好きって言われたい。あ、ねえ、また今日じゃん。今日だ。私の運勢は今日なんだ。しょぼん。今日だ。こんなんかみんながさ、今日は珍しいよみたいなことを言ってるけど、今日でした。めっちゃ今日や。2回も今日なんだけど。私の表示は大吉だったよ。本当に？ねえ、今日でした。ピエン、あ、来た。あ、中吉だ。何、なんか中吉と今日を行ったり来たりするのは何なんだろう。なんで、なんで、どっちなんだい。なんか中山筋肉みたいになっちゃうさ。どっちなんだい。あ、来た。あ、中吉だ。え、もう私の携帯がそういうあれなのかな。なんでなんで、困ったぞ。まあ確かに明日になったら今日以降運勢が下がることはないんだもんね。パワー。え、困った困った。ありがとうございます。あ、大吉だよ。やったー。もう私はこれで2023年生きられるわ。イエーイ、嬉しい。大吉でした。わーい、万歳、イエーイ、大吉でした。嬉しい、はは。今日のメイクいい感じだって。やっと今日はね、顔がむくんでるからなんともブスなんですけど、はい、普通のメイクです。いつも通りの私って感じ。コンタクトでかい。でもあ、これね、あれだよ、アイドルスクエアのロンティーだよ。ほら、なんかハサミとアイドルスクエアとかいろいろ書いてある。ファンの人持ってる人いるかな。このチーム S のメンバーめっちゃこぞってきてます。いただいたんですよ、スタッフさんに。あ、そう、白、白もね。え、な、何色があるんだっけ。黒だっけ。そう、アイドルスクエアの次の日にも来てました。めっちゃいい、これ楽ちん。やっぱね、ロンティーって最強なんですよ。何でも合うし、ペロンって着てたらなんかおしゃれに見えるし。私ね、
あの結構ブカブカなやつが好きなんですよ私。なんでって燃え袖になるから。燃え袖っていいですよね。単純なんですよね。燃え袖とメガネと。なんか今着てるって人多くない？お揃いにしたくて着替えた、もしかして。可愛いよね。パンティーです。大きいのを着たい。だから私セーターティーもこう作るじゃん毎年で、あれもいただけるんですけど、もう L サイズ、大きいの XL とかいただきます。逆に S とかだとピチピチなんよ、丈が足りてなくて。だから結構ね、女性の人はちっちゃいんじゃねって思われがちだけど、ちっちゃいサイズ選ぶと思われがちだけど、大きいサイズ選んでます。 XL が多いね、買うとしたら。あら嬉しい、野村さんのショールーム見れると元気出る、イエイ。私ね、めっちゃブカブカなのが好きで、今下デニム履いてんだけど、デニムもなんか普通のサイズよりもなんかロングのやつ選んで、な何インチだっけな、26だっけ、26なんかのロングバージョンみたいなやつで、めっちゃブカって履いてる。でレッスン着買う時もジャージとか買う時もなんか一番大きい、なんか XL とかの上ってさ、なんか O っていうの分かる？だから何の O かは知らないけど、一番大きいサイズって O じゃないですか。大きいの O なのかな分かんないけど、私は絶対ジャージ O です。めっちゃ大きい。だからシューズ履いてやっとなんかいい感じになる。裸足だと床につくぐらいのやつが好き。大きいの王じゃないと思うけど、王なやつ作ってます。なんかアディダスとかで買うことが多いね。アディダスとか、アディダスで買うときは王って書いてある。オーバーサイズの王なのこれ。わかんない。何の王なんだろう。あ、ありがとうセンス。私がよくレッスン着を買うところはアディダスとストゥーシーと。あとはキャンスパのキャンディストリッパーのスウェット多いですね。あとはいただき物が多いですすごくね、ロンティーとかいただくんですよね。だからそれを着てます。なんか T シャツとかも、セーターティーとかはあんま着ないけど、なんかねたくさんあるんですよね。T シャツってめっちゃたまりません？まあいくらあっても困らんのだけど、めっちゃ家にある。管理が大変。だから封開いてない T シャツとかめちゃめちゃあるんだよね。みんなに配りたいぐらいある。レッスン着も毎回変えてるんですか？え、なんかめっちゃあるんだって、レッスン着。めっちゃレッスン着あるんだけど、その中でもお気に入りがあって、それを頑張って着回してます。でも毎日レッスンとかの日は洗濯が超大変。うん、めっちゃある。生誕くじ出るのか、生誕くじ何も考えてないけど、なんか欲しいものあります？私の身の回りのものでなんかみんながくじ引いて当てたくなるような、私のなんかあげられる範囲で、大きすぎないで。私ね、みんなに一回キャリーケースあげようとしたんよ。そしたらでかすぎてダメって言われたんで、え、ガチ私が使ってたキャリーケースあげようとしてたのでもダメって言われたから、キャリーケースよりもちっちゃいもので
食べ物じゃなくてなんかちゃんとしてるもの、別に私服とかでもいいんだけど、これはあげません。ハンカチ、ハンカチでもさ家族で使っちゃってるからさ、あげたらお母さん怒る。もキャリーは普通にもらったら嬉しいよ、だって結構綺麗だもん私のキャリー、ド派手だけど、めっちゃ派手な、なんかマーベルのなんか柄が入ったやつなんだけど、もうめっちゃ派手で、マーベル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 ってめっちゃ書いてある、マーベルっていう文字で埋め尽くされてる赤と黒と白のめっちゃ派手なキャリーバッグがあって、めっちゃ大きいやつ、それずっと使ってたんだけど、最近新しく赤いキャリーケースをねゲットしたのであげようかなと思ったけど、ダメって言われたからまだ家にあるだってさ、もし遠征するときに私のキャリーケース持って歩いてたらちょっとなんかいい顔できません？これ宮原が作ってたキャリーケースなんだぜって言って、で今から宮原に会いに行くんだぜって。そう、一時期スマホケースモーベルだった、たまたまだと思います。赤が好きで、なんかマーベルって赤多いじゃん。帽子か、めっちゃいいね。いやでも買ったばっかだからやだな買ったばっかだからやだ。でも私の人生で一番最初にした高い買い物は帽子でした。バーバリーの帽子を買ったのが一番初めの高い買い物かも。でもそれも今あんま被ってなくて、え、あげられるよワンちゃん。でもあげたくないな、なんかその記念の日などうしようかな。あ、サングラスか、うわー、あげたくないような、別にあげてもいいような。なんか一昨年ぐらいにサングラス集めめっちゃハマってて、サングラスめっちゃ集めてたんよ。で今年はそんなにつけなかったの、去年か、去年あんまつけなくて、ネックレスか、分かりづらくない？なんか宮丸からもらったって言ってもさ、え、嘘でしょってなっちゃう。私がここで現物を見せればいい話なんですけど、あ、サングラスか、ありっちゃありだな。一番お気に入りのサングラス、ステーシーのサングラスあって、私インスタにも多分載ってると思う、載ってないかな、わかんないけど消したかもしれん、わかんないけどあるよサングラス。でもなあげたくないあげたくないな。ぬいぐるみはさ、なんかやだな、なんだろう、財布、使い古した財布ならあるよ一個でもさすがにね、そんな汚いものはあげられない。私今使ってるやつも私が買ったやつだからやだ。伊達メガネはありだな、ありだけど私のすっぴん隠しのアイテムが一つ減る。カバンね、カバン、トートバッグならあげられるよ。あ、中吉だ、イエイ、ありがとう。トートバッグ、ないいやつの方がいいですか、なんかそれ安っぽくない方がいいよね。ちょっと待ってね、思い出す、私何のカバン持ってたっけな。そう、私物はねちょっと恒例にしたいよね。どうしよっかな、通販でミスったもの日焼け止めとか来るよ、大丈夫日焼け止めはあげられないな。トートバッグ1個ね、赤い、多分インスタに載ってるビビアンのねトートバッグで1個別にあげてもいいなっていうのはあるけど、めっちゃ昔だよね、めっちゃ昔に買って使ってたんだよね、これだ、赤のクマのやつ。あー、ワンちゃんワンちゃんって言って、
私とお揃いになるもの、え、むずいむずい、ないない、そんなの。去年何あげたっけ、あれだ、研究生の時のビブスだ、ビブスと私が着てたライダースと、あとはあとは何だっけ、あと、え、なんだっけ、何あげたっけ、何あげたっけ、忘れちゃった。ライダースゼッケン、あ、ジャージだ、私がマジで履いてたジャージあげたうわぁ、そんなこともあったな。そうそう、ビブスあげたら同期に怒られました。でも着ることないし、研究生の時のやつ、まあ、どうせなら私のファンの人に宝物として持っていていただけたらいいなと思って。で、あのジャージはもうクラシマからくれくれ言われてたやつなんだけど、プレゼントにしちゃいましたなんかクラシマって私が着てる服欲しがるんですよ。でジャージ欲しいって言われてたんだけど、なんか新公演で使ってたビブスはまたあのお返ししたんですよ、マネージャーさんに。でまたいつか使うかもしれないからって言って回収済みなので手元にないんですね。ジャージあげたのと、ライダースはなんか一回イベントできてプライベートでも何回か着た、めっちゃ派手なライダース。てか私が持ってるものは大体派手なんだよな、派手なのに惹かれちゃう。何がいいかな、手元にないか探そう、手元、うわー電子機器ダメだもんね。何がいいかな、みんな欲しいのない？バッグはめっちゃあり、バッグはめっちゃあり、トートバッグあり、私が使ってたやつ。帽子もありだな、帽子もありだし、あとなんだろう、これ一個これ多分さあれじゃないの、電子機器扱いなんじゃない、だってさウィーンって動くやん。去年の写真見てたら商品紹介でライダース着てるみゆちゃん出てきた、本当？何がいいかな、うーん、リアルにヘアグッズ欲しい、あ、櫛とかってこと？使います？私の櫛でもさ、なんか生々しくない？それはなんか私の細胞ついてそうでやだ細胞ついてそうだもん、頭の細胞ついてそう、頭悪いの映るよ、大丈夫？なんだろう、はあげたら私がなくなってしまうんよ別にあげてもいいけど、また買い直せばいいんだけど、もうちょっと頑張って使った感出したいな。なら寝受ける、美顔器もあれじゃん、あの電子機器じゃん。財布の中身であげられるもの、なんだろう、クーポン、私が所持してるクーポンの詰め合わせなんだろう、香水、香水はあげられないでしょ多分。うーん、むずいっすね、むずいっすね、むずいね。クーポン券ならあります、ちょっとは。でも結構大きい5000円分とかのクーポンとか持ってたりするよ、私使える、マジ使えるやつ。マフラー、うわめっちゃいいねそれ、私が本当に使ってる、え、なんならレイのウェブで紹介したあのヒョウ柄のやつあげようか、
いいじゃん。え、マジで今日もつけた、今日もつけたやつめっちゃいい。でもそんな高いもんじゃない、その辺に売ってるやつだから。あ、でもさ、ジャージどうジャージどうですか、ジャージいらない。なんかあのさっき私がメールにちょっと足元のジャージ写ってる写真を送ったんですよ。そのジャージあげるよ。なんかバーガンディみたいな色のジャージそう、アディダスのこれめっちゃ履いてて、あの大晦日公演の1日履いてました。あと何が今なのか、可愛いのはなんか女性も男性も着れるような服とかもあるけど、倉島にあげてください。だから倉島は別にそんなジャージに困ってないと思うよ。でもジャージは私がもしそうプレゼントで選んだら履けそうじゃん、ワンちゃん。え、みんなもしプレゼントでそれが届いたら着ます？保管するタイプですか？どっち？で、それそのジャージじゃなくてもいいんだけど、何がいいんだろうね。保管？保管すんの？履けばいいのに。え、履きたいってならないんだ。着れないです。へえ、履かないんだ。私もしみんなの立場だったら履くよ、絶対履く。だって推しと同じところに足通したいじゃん。丈が合わない、絶対合うって。大丈夫大丈夫。え、めっちゃおもろいね、人によってそんな考え方が違うんだ。へえ、もちろん履くやで強、このコメント欄の中に履くよって送ってくる人強い。へえ、ウエストは紐だから大丈夫ですよ、調節できる。私の悩みっていい、あのね、ここの上のまつげと下のまつげが瞬きするたびに引っかかるんですよね。困る、すごくやだ。そういう悩みを持っている人募集中。今なら共感できます。まつげ絡まる。うーん、あー、靴、あ、でも靴はなー、サイズがねまたね大変ですよね。そう、お姉ちゃんにまつげを分け与えたいハート、ありがとう。ハート、靴か。靴は一回、これも通販失敗なんですけど、レッスンシューズ買って履いてみたらちっちゃくて倉島にあげました。だから私と倉島はあの一時期レッスンシューズお揃いでした。実は倉島にいろいろあげすぎなんやな。私がね履いてたのはね、リーボックの黒いやつ。今はどこのだったっけ、忘れちゃった、なんだっけな、あのねハイカットのやつ、めっちゃ重いです。最近入った、お、すごい綺麗になった、はい、V さんをお風呂に入れました。頑張ったね、なった、あー、お風呂上がり、あ、ポカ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 、 V さんのお風呂上がりです。すごい、お風呂上がりの匂いがする。する、うん、頑張ったね、頑張ったね。彼はお風呂が好きです。お風呂大好き、本当に。温まってるもんね、ちゃんと。お利口だったね。
綺麗になりました。完璧には可愛いじゃないけど。でもめっちゃお風呂入る。週1ぐらいで入ってない？このペースだとね。なんかトイプードルは家で入れるとめちゃくちゃになるみたいなことを聞いたんですけど、ペキニーズは結構入れても大丈夫。カラオケ行きたい。私今カラオケ行きたい。あ、お姉ちゃんショーレブ中だからね。生放送、生放送気をつけてね。本当に怖い。 いや寝てるからここで。知らない。おはよう。怪物が起きた。みんな怪獣が起きました。これを多分これが膝に乗しとって。いいよ。今おパンチウサギがお膝に乗ってた。ちょっとごめんね。はい、お客さんが来ました。プイのさ、櫛知らない？プイさんのブラシ。え、わかんない。どこだろう。あ、でもお姉ちゃんは今一瞬起きただけで多分また眠りにつくのでうるさくならないと思います。すぐそこで寝てるよ。串がないの？どこ行っちゃった？なんか串さん、あれちっちゃくて存在感ないからすぐなくす。どこ行っちゃったの？かわいい。今ね、生誕くじの、生誕くじに何を入れたら嬉しいかっていうことを話してた。そうで考えたのはトートバッグと帽子とあとジャージ。あれ、あ、赤いトートバッグ。なんでダメ？やだ。嫌じゃないけど、もっと嬉しいか。え、わかんないのよそれが。だからそれを今みんなに総選挙してる。あ、帽子ね。帽子、帽子ピンクとかかぶんないよね。みんなピンクはかぶんないよね。だよね、だよね。あ、遊んでる、ね、こういうね、なんかあのプイプイいうおもちゃが好きで、今日もね新しい新入りを入れたんです、おもちゃの。そしたら30分ぐらい嬉しそうに噛んでたね。ね、ピンクでもみんなが想像してるピンクよりもはるかに派手ですね。マジ女もんって感じ。パンチウサギよりもピンクですね。ああ面白いね。何が嬉しいんだろうね。だってさ、別にその私物プレゼント以外でもさ、いろいろあるわけじゃん。チェキとかいろいろ考えれるわけじゃん。その他は何が欲しい？さ、ハズレはない方がいいと思うんですよ。ハズレはなしが良くて、何ゲットしても嬉しいようにしたいんですよね。何もらったら嬉しいかな。でも去年失敗したなと思うのは、ステッカーの種類が2種類しかなかったこと。一番下の章のあのね、バロンとドールをステッカーでこう手書きして、それを2種類しかあれだったので、もうちょい種類増やせばよかったな。あ、お雑煮ありがとう。違うか、おしるこか。お手紙、私ダメだよ、字汚いもん。大丈夫？私文得意じゃないよ。はい、明けましておめでとうございます。明けおめね、何がいいんだろうね。あ、そう、去年は当たった人に対してあのボイスメッセージ送ったんですよ。でも
いつもみんなのことをさ、例えば何々丸さんとか言ってニックネームで呼んだりするけど、そのボイスメッセージはフルネームでみんなのこう名前が送られてくるから、あ、ミラーボール、フルネームでボイスメッセージだったんで、なんか結構生々しかった。何がいいんだろうね、いろいろ考えてみよう。お、フルネームレアで嬉しかった、よかった、当たった人いるじゃん。まあ、チェキは可愛いですよね、王道に。ねえ、めっちゃプイプイ言ってるんだけど、わかります？すごく今お風呂上がりでテンションが高いんですね、ワンちゃん。おい、ねえ、ショールーム中やめろ、プイダメ、ダメ、ダメだよ、プイプイ、そこ入っちゃダメ、出ません。かわいい、かわいすぎ。眠くて寝ちゃった、うん、おはよう、すぐ寝たね。アピールしてくる、自慢してくるのに新しいおもちゃだよ、見て見てって姉ちゃんのね、背中の後ろとかにピュッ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 やってね、今日みんなに聞いてほしい。今お風呂入れたんだけど、あのね、朝起きたら、朝起きたら机の上にこれが置いてあったんですよ。いやいやみたいな、私さアニメで見てるんよ、特大ネタバレやん、こんなの誰みたいな、多分絶対お父さんなんだけど、挨拶か、これなんでこんな特大ネタバレ机の上に置いてくるんだと思う、広くない、めっちゃ自慢してくるマジで。これね、ちょっとなんか覗いてしまったんですよね、まあ、表紙からネタバレなんですけど、中身覗いたらちょっとネタバレ食らったけど、そんなダメージなかった。うん、お風呂好きで、でも湯船につけたろうと思ったらね、嫌だった。え、そう、お風呂ちょっと浅く溜めて入れたら入るよ。暑かったのかな、どっちが暑かったかも。ワンピースね、私ワンピースの漫画を手に取ったの初めてかもしれん、アニメしか見たことなかった。すごいよね、すごい、なんか思ったよりも絵がぎゅうぎゅう詰めに描いてあるんだなと思う。た、綺麗に描いてある、すごい。眠かった、おはよう。こうやって寝るから私夜中寝つけんのかな、わからん。今ショールーム中のこと気づいてる？うん、うん、知ってるよ。え、うわ、うわ、私もうさ、え、焼き鳥冷蔵庫に入れたの？そうだよ、余ったから。私もうお腹減った、今日温める？いちご食べたい、いちご、いちごは嫌だな、なんでやん、いちご食べたい、だって、じゃあ今日はね、そう、逆に、うん、休憩したらもう一回ご飯食べようと思って、やばい、この食べて寝て食べるとかめっちゃ正月楽しんでるやん。まさかそんなご飯全部片付けられてる、片付けるに決まってるでしょ、食べちゃうよ動物が、危ない、残ってるかなと思っとった、残ってない、疲れて寝ちゃった途中で。あ、最後までありがとう。え、もう一回の自分ので、え、アボカドは、え、も
いらない、捨てていいって言ったら捨てていいって言ったら知らん、覚えてない。アボカドも捨てちゃったね。待って、なんか残ってないじゃん。ルフィやんって言われてるよ。よく食べるから。あるよ、だから温めるじゃん。温めてあげる、すごいね。私よりも子供みたい。23歳キムチはあるよ。キムチはいらんの。え、本当に食べる？そんなにいっぱい食べる？何本？4つぐらいで4本。うん、センスだ、ありがとう。そんなに簡単に片付けるもんなの？そんなに、だってダイエット中なのにそんなに長時間食べると思わないじゃん。二人ともね、二人ともダイエット中なんだって。なのに今日めっちゃ食べてた。まあ私の方が食べたんだけど。塩雑煮と焼き鳥ちょっと。え、アボカド本当に捨てたの？うん、え、残しておいてくれればよかったんです。あ、人生で初めてアボカド食べました。なんか無だった。え、うん、無でした。なんかお刺身みたいな感じだった、すごく。音が。え、みやまるのせいで今日一覧。え、ね、みや、ここは一口飲んでみたい。え、これ、え、ティッシュで拭き取ればいいじゃん。だって拭えばいいじゃん。いや、私が残してからじゃダメなの？やだ、キモい残りかさ。やだ、私もキモい。無理。もう一個あるから飲んでいいよ。そんなにいっぱいはいらん。え、それ残せばいいやん。無理無理無理。セストローで抜く。え、ミオがそれは。だから無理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 。一口飲んでみたいだけなんだって。そんなにどんなのまんまだって。一口飲んで冷蔵庫入れとけばいいじゃん。え？最低ミオ。あげてんだからいいじゃん。お姉ちゃんだよな。嫌なんだって。こっからまでねえねえ、うん、生活音丸出しって言われた。まあそうだよね。まあ正月なんで許してください。コアコア売ってません。売ってるよ。名古屋だけなのかな。え、それさ、給食の時めっちゃ出たよね、コアコア。コアコアってめっちゃ出るんですよ。え、醤油つけるの？え、カニカマって醤油つけてくるんじゃない？違うよ。醤油じゃない？のマヨネーズ。カラコンしてんの？してないよ。目真っ赤だけど。え？疲れたんだよ。目開けてそうじゃない？目大きいからね。目開いちゃうんだよね。カニカマってさ、え？こわこわ。カニカマは醤油つけて食べるんでしょ？知らんの？美味しいんですよ。知らんのすぎて。マヨネーズ。え、カニカマって何かつけますか？みんなに聞いてみ、醤油で食べる。マヨネーズ。私何もつけない。カニカマは ごまドレッシング。え、キモい。何それ。マヨネーズ、お酢だよね。お酢だ。いや絶対マヨネーズが多いね。え、絶対しょ。やっぱマヨネーズだよね。私そのままかな。七味マヨ。あ、いいね。絶対しょ。何もつけない。お酢の人いるな。え、変だよ、マヨネーズは。何もつけない。一緒。私も何もつけないから。あ、つけないか醤油って言ってる人いるよ。もう醤油だよ。不思議。しかもマヨネーズはキモすぎる。しかもさ、大量につけるじゃん、醤油。すごいね。うん、魚臭いじゃん。だってわさび醤油だって。魚臭い。私はつけないです。完全に。よく食べるね。すげえ。待って、まだ10時。いや、そうだけど、ダイエット中だ。え、もう10時なの？本当だ、もう10時だ。早い。私、いつからやってんだろう、配信。なんかずっと一人でペラペラ喋ってた。いつからショールームやってんの？結構前。そう、私ずっとさ。うん、一回うまいってなったよ。なんか、わかんないけど。一回音立ててた、なんか。あ、ありがとうございます。これ何？ハッピーニューイヤー2013。ありがとう。
アイテム来ました。え、もうすぐ1時間経つ。新しい鶏肉縮んでない？ねえ見てよ。ねえ思った。いいじゃん、ちょうど油が浮いて。キモ。これはさすがに食いたくないレベル。9時9分から。じゃあもうあとちょっとで1時間経つのか。早いね。パサパサだそうです。お姉ちゃんの食レポ。パサパサ、水分が抜けてパサパサになった鶏肉よ。枝豆もあるか。マジ？うん、お母さん、こんぐらいの、ね、こんぐらいの枝豆はいい？うん、食べなくても。こんぐらいの崩れにちょっとだけキムチ食べたい。そんな贅沢な。いいじゃん、ちょこっとだけ食べればじゃあ。あ、中からつついて、うんうん、はい。いっぱいいる。お姉ちゃん、なんか喋って喋っとるやん、ずっと食べるのにだそうです。お姉ちゃん、なんか食べるらしいから。初詣行きましたか？行ってない。行ってないです。やばい、お姉ちゃんの質問大会が再び始まってしまう。だってさ、ミオがさ、こっからお祈りすればいいって言った遠隔で遠隔だから行きたい派なんでしょ、お姉ちゃんが、うん、だからお姉ちゃんが行って、私はそれをビデオ通話で参加してってやるの。ダメ、やばいよお前マジ。それはなんで初詣行きたくない？なんで？家にいた。初詣って屋台あるかな？ないけど。去年やったよ、名古屋の方。これはちょっと鶏肉縮みすぎ。お姉ちゃんがしゃべってくださいって言った人がありがとうございます。うん、ね、キモいんだけど、何これマジで。みんな行きましたか？初詣、初日の出見たとか。やばい、初日の出見た人いるのかな。私人生でさ、初日の出って見たことないんだよね。ある？初日の出ある。いや、いいな、行きたい。海に見に行った。いいな。でも誰も八木は車持ってる人いないからな。愛知で行ったような。いいな。どうやって行くのって。車いいな、行きたい。なあ、免許持ってないけど。ね、まあ、何年前だよ。寝ちゃう。20歳ぐらいの時行った。寝ちゃうからな、この家族。え、でもさ、別に家からでも見れる？ベランダとか出たら見えない。見えないの？ねえ、ダメ。地平線から浮かび上がってくる気分だけでも太陽っていうのを見るんだよね。へえ、すげえ、すごっ。誰かね、誰かと一緒に行けたらいいな、いつかとか言って。一生行かないんだろうな。うん、私にそこまでの行動力はない。うん、うん、まずそこだよね。ずっと起きてたよ、だって見に行った時。すごっ、私人生でオールしたことないよね。一回やったかな、でもちょっと寝ちゃったなみたいな感じだったから、してないです。健康なんです。家しかかたん。今日別に何もだよ。オールしたところでって感じ。まあそれはそう。ね、こういういいな。いつか初日の出見に行きたい。あとお正月らしいことって何があるんだ。お年玉。ああ。雑煮食ってないの？うん、お雑煮食べた。お年玉はもらってません。はあ。待って、私でもオールっていうのは24時間起きてるってこと？うん。てかマジでカニカマにマヨネーズつけて食うやつ。え、じゃあ私あれ死ぬんだけど。絶対インスピレーションの MV 撮影オールだったわ。うん、無意識のうちに。ずっと動いてたから無意識だったけど。何時から何時まで撮影？夕方の7時から丸1日。夜の7時もね。くらいまで。うん。そうだ。それだわ。できるもんだね。かわいい。ちょっとふわってなった。そうだった、そういえば。かわいい。めっちゃ見つめてくる。かわいい。
タラタラタラやち。かわいい。まず最初、暗いところでダンスシーン撮って、朝日が出てきたなってくらいに、また違うシーンを撮ってて、私はそれを待ってて。前の食えるもんはねえぞ。あと、昼くらいに、またまたダンスシーンを撮って、その後、またいろんなシーン撮って、なんだっけな。辛い方がいい。あの、なんだっけ。吊るされるやつ、ワイヤーだ、ワイヤーシーン撮った、うん、その次で私がワイヤーシーン一番最後の撮影が私だったの、うん、本当に一日中やってた。何待ち時間も含めて一日だったね。人生初のオールは MV でしたあ、 ありがとうハート、諦めもありがとうございます。ワイヤー一人ずつでした一人ずつ。でも私最後の撮影でゆうちゃんぐるぐる回ってるキッチン。そうなの。なんか多く素材くださいって言われて、なんかみんな5分とかで終わるんだけど15分ぐらい撮影してた私。誰アロンカハート。え、なんかキモ。ありがとう。見て、なんかよだれみたいなのついとる。汚い。何これ。赤いふぎゃっけ、このマグギャね、何言った今あっためすぎ、これあんたワイヤーアクションはなんか私ほぼ逆立ちだったのずっと、うん、5分以上だから、その後こう地に足ついた時にめっちゃフラフラして、帰りの車もずっとなんかふわふわしながら帰りました。ふわふわしてた。かわいい。あとありがとう。腰が痛くなったりする。あ、腰痛くなった。めっちゃ腰にこうカチンってつけてさ、つられるわけよ、うん、だからなんかすごい腰を中心にこう上半身と下半身のバランスを取らなきゃいけなくて、で私腰一回痛めたことがあるんよ。だからそれがぶり返しました、うん、でも次の日くらいに整体行ったらもう治りました。これでおさ、うん、酒飲みながらご飯食べるから太るんかな。まあ食べるから太るんだよ、うん、めっちゃ食うもんね。だって食べて寝て食べてる時点で食べたもん。1月1日はいっぱい食べて明日から食べない。みんなもね整体行った方がいいですよ。整体行ったらめちゃめちゃ体軽くなるし動きやすくなるし、おすすめです。回復力えぐいです。でも痛めるけど、なんか筋肉痛とかもそうなんですけど、動けば動くほど治る気がする。私はね、いやもう整体行った方がいいよ、おすすめ。なんか空き時間にパッと行くだけで全然違う。ボキボキやる整体ですか。なんか首周りとかはめっちゃボキボキされるけど、なんかめっちゃこの肩こりとかの時はめっちゃ押される。で押されて次の日まで痛いけど気づいたら痛くなくなってんのよ。すごい。お耳プリプリ大好き。整体めっちゃ行く。どれぐらいのペースで行くの。なんかペースとか気にしてないかも。なんかレッスンしてライブして気づいたら体が痛くなってて気づいたら行くみたいな感じですね。いちご1個だけ食べたいな。1個絶対1個食べたら止まらなくなるやつだよ。いちご食べたい。私もみおはじゃあ今食べる。食べたい。いちご食べたい。何も食べる。ちょうどお腹減った。枝豆食べながら酸っぱいもん食った。甘いもん食ってくなった。そうです。メンテナンスはね誰しも必要です。運動してなくても座ってるだけでも体はね疲れてますんで。わかる、うん、でも私体めっちゃポキポキ鳴らせるんですよね。あんま鳴らしたくないけど
でも乗んないそんなの。よくなる。の膝めっちゃ乗る膝。それ大丈夫？膝私全然ならないんだけど。だから私とんでもない量のさ、うん、インスタとか LINE の通知なんだけど大丈夫かな？いちごは何もかけません。今日は太るので、いつもは練乳をビッタビタにかけるんですよ。練乳大好きだけど今日は我慢します。そうだよ。え、だってないでしょ。ある。買ってきました。イエーイ。取っちゃうなー。こりゃ。いちご半分に切る。うん。うん。あのね、ホットケーキのメープルシロップとかもビッタビタにかけるんよ。そう。そういうね、なんか。甘いシロップは好物です。まあでもいちごだからね、そんな太んないよね。私今日もそんなめっちゃバクバク食べたわけじゃないしね。私のストーリー見てさ、これ何って聞いて、あ、そうだね、なんかね、お姉ちゃんのストーリー見てください。インスタのなんか変な生き物を今日見つけたんです。カピバラ？カピバラなのかネズミなのかわかんないんですけど、あのお姉ちゃんのインスタのストーリー見てください。カピバラっていうコメントも半分ぐらい来てる。あ、そうなんだ、うん、でもさ、カピバラってこんな尻尾長くなくない、うん、なんだっけお姉ちゃんがさ、ヌートリア、ヌートリア、なんだっけ、なんとかマウスって言ってなかったっけ。ドブネズミ。ドブネズミじゃないって。あれはドブネズミじゃない。なんだっけ、なんだっけ、なんだっけ、なんとかなんとかだよね。ねえ、待って、日常すぎて全然突っ込めなかったわ。マスクラット。ごめんなさい。マスク？マスクラット。マスクラットっていうやつなんじゃねみたいな。配信するの忘れてたよ。マスクラットっていうネズミなのかなっていう説が出たんですけど、見た目はマジマスク。何かは分かんなくて。ヌートリアって言われてるよ。ヌートリア。ヌートリア。調べるね。ヌートリア調べて、うん、そう、お姉ちゃんのインスタのストーリーに載ってる動物が何なのかっていうことを今練乳をかけちゃうとこか。あん、そして、ヌートリア、うわ、めっちゃ似てる。え、これだ。キモい、キモい、キモい。え、でもこんな歯してたっけな。歯は見えんかったね。あ、でもこれじゃない、このこれイラストなのか、わかんない、これじゃないか。本当に見せない、ご飯中に。ごめんなさい。マジネズミ嫌いなんだって。じゃあよくインスタのストーリーになって載ってた。カピバラじゃないです。私たちはカピバラだ、可愛いとか言ってたけど全然違ったね。悔しいです。だよね、カピバラは温泉にいるよね。え、違うの？カピバラめっちゃ尻尾短い。あ、そうなんだ。ドールぐらい。見たことあるな。何か。ちょっとしてるイメージ。そうなんだ。プリがイチゴもらえると思ってる。あ。イチゴなんか入れてもいいの？調べてみる。分かんない。イチゴ。カピバラって私見たことないな。今日はヌートリアに遭遇しました。ありがとうございます。だけど食べていいって。今日はイチゴを食べます。ビタミン C 食物繊維。やったー、イチゴだ。イチゴ大好き。でも今日バナナ食べさせたからもね、一個ぐらいに食っていいって書いてあった。ね、このスプーンやばい。スプーンじゃないよ、フォークだよ。大丈夫。難しい。私さ、もぐもぐしてるとこさ、あんま可愛くないからさ、放送したくないんだよね、本当は。なになに？え？え？食べてる。そのフォークすごいちっちゃい時のやつ。赤ちゃん用のフォークみたいなお姉ちゃん使って食べてる。もっとあったでしょ。あー、面白い。
ね、この塩美味しい。え、ほんと、ちょっと味わってない。美味しいね。うん、甘い。え、美味しい。いくらした？高かった。1000円ぐらい。1000円ぐらいだよね、そこ。え、待って、わかんない。いちごが それは高いのか安いのかがわからんわ。え、美味しい。これは美味しいですって英語でなんて言うの？ヤミヤミ、うん、It's yummy, good, very very yummy。 おいしい。ヤミ感謝感謝。それなん、私さ元ネタ知らんよそれ。マジ？わかんない。まだいっぱい食べたいなんて知らんのやつ。知らんハッピースマイル。知らんのよそれ。知らん、うん、知らん。やばすぎ。ごめんけど私そうついていけてないよ世の中に。聞いたことはある。え、なにみんな知ってんのこれ。うん、え、マジでわかんないんだけど。めっちゃ炎上したじゃん。ってなんか そういうことは聞いたけど、わからない。とても美味しいです。ココアちゃんが配信してるって。おめでとう。おめでたい。美味しい。いちご。すごい。フルーツの中だったら何が一番好きかな。なお、いちご。いちごかな。私も桃も好き。あ、桃も好きなの。うん、英語で感想をお願いします。うん、おいしい。やみだからさ、振りじゃないよこれ。別に振りじゃないからやめて。振りかと思った。お姉ちゃんノリいいからね。すごい、そういうの振りだと思っちゃうから。お姉ちゃんへの質問は随時募集中でございますのでよろしくお願いします。はい、今日も絞り出していただいて。おもろい。何これ。デラウェア。うん。すごいね。枝豆とイチゴ交互に食べるんだね。ゲロ吐きそう。うん。この枝豆独特な味するよね。うん。不思議な味するそれ。そう。うん。塩だけどなんか独特の臭み、うん、あるよね。飲んでますか。うん、あのこれ一応あの未成年の配信なんでやめてもらえます。ビールでっかいの1本と。やめないし。スミノフと今でも優しくほろ酔い飲んでるだそうです。皆さん真似してください。そう缶買ってくればよかったなと思った。カラオケではどんな曲を歌いますか。カラオケ行きたいね。うん、カラオケの ABC かジャンヌダルク。ジャンヌダルク。私もちょっと歌えるわそれ。うん、何歌えるの。あのね、月光か。あ、そう。俺もこれ飲んでる。ハイボール飲んでる。あのね、ハイボール嫌いなんだよね。ビールが好き。うん、ABC って何？アシッドブラックチェリーバンド？うん、うん、ジャンヌ・ダルクと同じボーカルの人で。ココアちゃんのショールームだったけどコラボしたのか。しません。お前に聞いてない。急には難しい。しこんばんは。こんばんは。
私はアイドルソングばっか歌いますね。アイドルソングか、さ、うちらってさ青春がさ AKB や ST だからさ、うん、そうだね、結局聴いてた曲ってそれになるからさ、カラオケで曲困ったら歌うよね、うん、歌えるのがそれだもん。うん、わかるわかる、うん、なんか全部の歌詞知らないじゃん、なんかサビだけ知ってる曲とかはあるけど、うん、全部知ってるじゃん48は。だからね、あと何歌ってるかな、カピカピこの焼き鳥、あと私はアニソンをめっちゃ歌います。うん、アニソン歌う。何歌うかな、K-POP 好き。でもさ、何喋ってるか分かんないくだらん。すごい初見の人が笑ってる。ほんとだ、なんで、ありがとうございます。来ました、おめでとうございます。 SKE のみよまるです。みゆのほっぺなんかめっちゃ光ってる。あれだよ、あのハイライトが入ってるチーク、うーん、使ってる。あとハイライトもちゃんと塗ってる。チーク入れる位置変えたい。変えたい。でもなんかちょっと入れ方が分かんないんだよね、チーク下すぎて。なんか今ここに塗ってんの。でもさ、この辺に塗ったらさ、私ここが長いからさ難しいんだよね。じゃあもうちょっと色を薄くして全体的に塗る風にしたら。すごい美容研究家ありがとうございます。変だよ、なんか変じゃないよ、私いつもこうだもん。え、じゃあここじゃなくて、なんかここは普通に色が普通にあるやつを塗るのね。はい、全体的に、こう全体的にってこのチークの部分にね、あ、見てる、こう、見てる。でここにハイライト入れるの、うん、この頬骨のここの高いところ。そんなこんな、ね、こんな真ん中にチークでハイライト入れなくない。マジでお姉ちゃんの今のこの必死に教えてくれる顔、変だよ、なんかその変じゃないよ。ハイライトが変、チークは可愛いけど変じゃないです。え、変だよ。変じゃないです。変です。わかりました。私のメイクは変らしいです。変らしいので、皆さん変だなと思ってください。ここだけでいいんだよ、ハイライト。お母さん止めて。え、なんで変なんだからしょうがないじゃん。変でした。私のメイクは変なんだって。 いえ、いつもこんなんです。雪見大福みたい。それはそう、雪見大福パッケージみたいな。 私本当にね、雪見大福みたいなほっぺしてんの。困った困った。ここにね、雪見大福抱えてきてるんです。ピンクバージョンの雪見大福、あれみたいな。あるよね、期間限定で、うん、雪見大福ってあんま食べないけど、私お母さん好きだよね。私あんま雪見大福なんも好きじゃない。私はね、アイスをそんなに食べませんね。シャーベットみたいなアイスが好き。あ、でもわかるかも、うん、シャリシャリ、うん、好き、うん、ガリガリ君前だよ。ガリガリ君ガリガリ君。あ、ココアちゃんのファンの方がお礼を言いに来てるの。うん、わざわざありがとうございます。そんな、なんか私が何かしたわけでもないんですけど。すごいね、でもね、ね、良いだよ、ね、私のファンの皆さんありがとうございます。すごい。私はレインボースターをここぞとばかりに使いました。使う機会あんまなくて、なんか自分に自分で自分に投げれるわけでもなかったから。え、何すごい、ありがとうございます。何飛んできたの。コメントがすごい、お世話になりました、お世話になりました。え、ありがとうございます、嬉しい、感謝。何時間ぐらい寝てた。ありがとう。1時間ちょいとか、うん、ありがとうございます。またSKE を見かける機会があったらみよまる探してみてください。多分結構どこにでも出没してると思うんで。わ、嬉しい、ありがとうございます。やった、やっぱ実家帰ってくると太るわ。友達が増えました今日で。あ、くまありがとうございます。ぽいしゃん、くまかくれんぼしてるの。いや、嬉しいですね。縁は大事にしたいです。
ね、本当に舞台 やってよかったね。舞台頑張ってよかったな。でも舞台でその時にね、なんかもしかしたらね、お互いが人見知りしてこんなに仲良くなることはもしかしたらなかったかもしれないけど、もうめちゃめちゃ気が合うので、すごく気が合うんですね。だからすごく仲良しなんです。嬉しい、よかった、素敵なご縁です。匂い嗅いで鼻水攻撃してきた。嬉しい、おめでとう。お母さん、これは多分良かったわ。おめでとうございます。嬉しすぎるんだが。SKE と STU でね、何かしたいですね。なんかこの前ボンバイに出演してたんですけど、 SKE と STU あのいなくて、私ごめんなさい、その日トーク会してました。朝からトーク会してて収録には入れなかったんです。ごめんなさい、しょうがない。出たかった。またどこかで必ず共演しましょう。かわいい。そしたらみんな嬉しいでしょ。私も嬉しいし。そう、幕張にいました。かわいい。ちょっとココアちゃんにおめでとうって言ってきました。かわいい、みんな仲良しでかわいい、かわいすぎる。しかもあの花は誰のもののココアちゃんの立ち位置と私の絶対インスピレーションの立ち位置結構似てるんですよね、うん、下手の2列目ぐらいにいる2人と、うん、すごい。いた、何やってるの、耳かき。そう、なんか一緒に似たようなとこにいるねって、それも喋った、稽古中に。好き。もしこの世界から光景が消えたら。すごいな、暖かいね。でココアちゃんがカープが好きなんだよね、だから赤色がすごいカラーなのかな、それもすごい一緒だし、すごい。ミオってもともとは好きな色なんだったの？赤とピンクかな。うん。すっごい大きいおにぎりだね。え？誰が？ココアちゃん。何？あ、すごい大きいの食べてるね。平和。すっごい。めっちゃ平和なんだけど。すごい、私野球はそんなにね詳しくなくてね、申し訳ないんですけど。舞台の稽古中もなんかずっと野球の話をつらつらとしてくれるんですけど、興味なかったらマジわからないよね。すごい、すごい、おめでとうみたいな、いろいろ、はい、すごい忙しそうにしてました。ラジオに、野球に、稽古に。え、こちらこそありがとうございます、こんな会いに来てくれてありがとう。嬉しい。嬉しいね。何これ、めっちゃ嬉しいんだけど。幸せ、幸せだよ。ありがとうございます、わざわざ。明けましておめでとうございます、今年もよろしくお願いします。嬉しい。何、めっちゃ止まらないじゃん。何かあったら応援します、よろしくお願いします。優しい世界、絆に感動しました。私も感動しちゃう。めっちゃびっくりした、鳥肌立ったもん、ね、うん、だって7位だったんだよ。そうなんだ。そう、すっごい、ずっと7位、うん、ずっと7位だったから嬉しい。昨日最後の枠見てた、うん、見てたね、見てた、すごかった、勢いが素敵だね、やっぱファンの人とアイドル関係性素敵、素敵だ、いいね、ありがとうございます。めっちゃ初見さんいるんだけど、すごくない？うん、応援しますね、ありがとうございます。コラボ配信ってどうやってやるんだっけ？シ
申請出せばできるんじゃない。私ね、やり方そんな詳しくなくてね。やったことあるよね。あるんだけどね、もう忘れちゃったよ。やって。なんかこの受信リクエストみたいなのがね、こう出すんだよね。どうやってやるんだろう。電話かける？携帯でショールームやってんじゃないの？そっか。お互いショールームやってるからコラボ配信した方が早いんじゃん。招待する。やり方わかんないな。どうやってやるんだろう。今 LINE 送りました。ショールームコラボしようよって。気づくかな？気づかんかな？初見です。ありがとうございます。コラボ配信ができるように今頑張ってます。だがしかしやり方がわからないんだ。受信リクエストはありません。わからん。どうやってやるやんこれ。わかんないな。もうわかんない。うちもわかんない。やったことあるくせにもう忘れてるんで。もうコラボ配信したことない気がする。ココアちゃん推しです。コラボ配信ありがとう。これあ、LINE 来てる。ね、待って、あっちもどうやってやるんって言ってきてるんだけど。配信管理メニュー内、コラボ配信管理からコラボ配信機能をオンにする。ちょっと待って、じゃあ私が一旦切ればいいのね。そしたら私が申請送ってってことでしょ。コラボ申請送ってみる。これやり方、OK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 。 わかる。ちょ、一旦切ります。すぐ帰ります。じゃあね。できるかな。コラボ待機中だったよ。 OKOKOK。ちょっと頑張りますよ、野村美桜。でも STU とコラボってできるのこれ。で、STU48 って調べても何も出てこないよ。できないんだけど。これできないんじゃない？他のグループ。かもしれない。つらい！グループは、できないっぽい。え、こんなこと、そんなことある？そうなんだ。うん、初知りなんだけど。初知りビビるんだけど。え、そんなことある？コラボしたか。うん、電話するわ。ちょっとあれだわ。LINEできるってことは電話もできるから。そうだよん。電話します。もしもし。もしもし。あ、来たー。もしもし。え、スピーカーにするよ。え、もうしてるよ。あ、はい、ココアちゃんと電話してます。みよまる、はい、おめでとう。あけましておめでとう。ハスキーボイスなんだね。うん、よろしくお願いします。私もよろしくお願いします。みよまると始まってコメント欄が盛り上がった。いや、嬉しい。イエーイ。今 STU48 のココアちゃんと電話してます。自己紹介してもらう。STU48 のカイココアです。イエーイ。じゃあ私も自己紹介しよう。 SKE48 の野村美桜です。おい、低い。みよまる。イエーイ。 MC、 公演の MC みたいな。すごいね、おめでとう。イベントすごい。今日結果出ました。ありがとう。おめでとう。4位祝。4位すごくない？鳥肌立っちゃったよ。私も泣いちゃった。びっくりした。本当に本当にありがとう。うん、でもね、ココアちゃんからの LINE で気づいたの、私その4位だったこと。うん、めっちゃびっくりした。本当にびっくりした。声出た。えっ。で、あのお母さんもめっちゃ応援してて。え、めっちゃ嬉しい。お母さんありがとう。なんか
のショールーム、うん、見てくれてる人が、みよまるのお母さんが、うん、ギフト投げてるらしいよ投げてました、投げてました、そうなんです投げてた、実はおめでとう、聞いてる、おめでとうって言ってる、おめでとう、え、あれ受けるんだけど、家族みんなで応援してたよ、ね、おもろい、ココアちゃんと私のお母さんが喋ってんのめっちゃおもろい、なんでよ、びっくりよ、ありがとうございます、いや、もしね、みよまるがね、うん、こういうイベントがあったらまた恩返ししたいなって思って、うん、ああ優しい優しい、ありがとう、あと名古屋に遊びに行くね、うん、うん、来て、本当に来て、え、あの、チーム S よね、うん、そうだよ、そう、愛を君に、愛を僕に、愛を僕に、そう、え、そしたらももにもね、愛を君、うん、あ、そう、待ってる、いつがある、1月1月4だよ、4 1月4日1月4日年始4日来なよ来なよ、え、4日、うん、行こっからマジでふっかるすぎんか、え、1月4日よ、そうだよ、 え、来れる、より知り寄るかよ、ね、夜かな、夜か、うん、え、めっちゃ、え、ちょっと、うん、いや、あの、実はあの SK48 さんのマネージャーさんの連絡先持ってるんですよ、え、何、怖いんだけどすごすごすご、何、すごすぎなんだけど、怖い、怖い、え、私の知らないとこでそんな交換してたの、すご、いや、あの、うん、その名古屋ね、うん、そうだね、そうだね、あの、もし私に何かあったら、うん、こう、やっぱあの、あの、拠点とね、離れてるけどね、うんうんうん、なるほどね、そう、なんかお願いしますって、そう、それちゃんと違う、怖いとかじゃなくてそう、4日の6時半開演、なるほどね、うん、6時開演、6時半、そう、新幹線で来るの、そっか、来るとしたら新幹線なのか、ん、来るとしたら新幹線、うん、新幹線取れるか、取れるよ、多いんかな、いや、めっちゃ好きじゃん、こうさ、ファンの人の前でスケジュール管理するアイドルやばくない？あ、面白い、でもたくさんあると思うよ、公演は、え、絶対電波悪いじゃんあ、面白い、もしもし、聞いとる、聞いとる？聞こえとる？聞こえとるよ。聞こえとる？うん。なんか話すの久しぶりよね。うん、久しぶり。ヤッホー。ねえ、ヤッホー。ガチおもろい。ガチおもろいんだけど。でも、2ヶ月前はずっと一緒だったよ。そうだよ。え、もう2ヶ月前なのあれ。え、ねえ、私が昔からいたひみこさんも出てきたよ。10月？うん、11月か、うん、わ、そっか、そう思うと結構前だね、やばい、やばいんだけど、やばいよね、え、広島弁映ってないって言ってるよ、え、映ってないと思うけどな、言ってた、私なんかね、うん、あのね、私名古屋にさ1ヶ月おった時に、うんうん、周りみんな名古屋の人じゃん、うん、もう一体これはもう名古屋弁とか染まって帰るんだろうなって思ってたら、うん、え、そしたらなんかみんなの方がなまり始めたなんか何々ないよとか、ああ、言っちゃう、何々ないんだよみたいな、そういうのに、なんかさ台本であったのがさ、自主練っていうセリフがあったじゃん、自主練っていうの、え、何、あ、自主練、絶対自主練、自主練って言っちゃうらしくて、え、自主練言えんかった、そう、自主練、私が広島持って行ったけど広島の雰囲気持って行った、可愛い広島弁、なんとかじゃろうみたいな、可愛 い、うん、え、そうな、可愛 い、名古屋弁ない、名古屋弁、なんとかだがやって、なんとかだが、
何々だが、だがとか、だが絶対やってないじゃん使わんよね。まあ言わんね、うん、イントネーションとかが名古屋弁は違う。今ね、お姉ちゃんが喋ってる。え、気づかんかったあのね、声が似てるの声がそっくりなの。いや、なんかいやでもなんか、二人いる感じの、うん、なんかそういう喋り方するなってずっと思ってた一人二人やってる人たち、喋ってきてるんじゃろうみたいな思ってた。そう、あのね、お母さんも私もお姉ちゃんも声がほぼ一緒なのよ。ね、一緒。めっちゃ一緒なの。だから分かんないかも。びっくりした。電話だとは本当分かんないでしょ。すごいのよ。はじめまして。はじめまして。やばい。ねえ、やばいこの空間。超おもろいんだけど。みおまるの家族にズブズブでした。うん、ココアちゃんがみおまるは沼だってよく言う。本当。マジ沼。ありがとう。まずね、第一印象からとね、相当変わりすぎてびっくりした。どんな印象だったの最初？第一印象は？第一印象マジで怖かった。死ぬ。怖いんだって。いや、なんかもう。うん。あの、チャレンジ。もっとこう、うん、なんていう、例えばね、うん、私がこう、うん、サンダルとかクロックス履いて、うん、歩いてたとするじゃん、うん、そしたら、うん、なんか、え、外に出るのにこんなクロックスとかで出るのアイドルなのにとか、なんか思われるかなって一人でね、そういうこと考えてそうかなとかね、なんか、うん、とかにめっちゃ、うん、敏感じゃけ、うん、こうあのもう自分もなんかこう、うん、ちゃんとファッションするし人にもファッションをしてほしいと思ってると思ったけさやばいやつだと思われてる。厳しいやつだと思われてるよ。あのジャージですっぴんで来た時はなんか私も人間だからね、朝早い日はもうねジャージよね。ミオのすっぴんやばいよね。やめとけ。いや本当におもろい。懐かしい。あ、面白い。全然違ったでしょ。全然そんな怖くないから大丈夫。ミオで怖かった。私にやったらもっと怖いじゃない。スキピー、ありがとう。スキピー。だけどさ、ミオ前のショールーム行ったらさ、定型文がさ、うん、え、かわいすぎ？さすがにかわいすぎるみたいな。私のショールームの定型文やばいよね。ありがとう。かわいい。好きになって、かわいい。ありがとう。同い年です。同い年なんだ。期間限定同い年なのか。同じ学年。何月生まれ。何月生まれ。私2月1日。2003年の2月1日。あ、だからココアちゃん1個下じゃない、私の。みおまる引っ越した。え、ココアちゃんが私の1個の下じゃない。私2003年の11月28日、うん、1個下。そうだよね、ココアちゃんが私の1個下だよ。え、みおまるが、うん、あ、え同い年って思ってた。死ぬ。そう、同い年に見せかけたちょい上なんだよね。学年は下か。まあでもほぼ一緒よ。そうなのよ。お姉ちゃん泣いた。お姉ちゃん泣いた。違う違う、猫だよ。猫が泣いたんだよ。めっちゃおもろいやつ、猫。お姉ちゃん泣いたのやばいけ。猫がちゃんと面白いんよ。お姉ちゃん泣いたのやばい。本当に面白いから。やっぱり二人が一緒に喋ったってもどっちが喋っちゃうか分からない。まあ分からんよな。ありがとうございます。いや、なんか本当にありがとうございます、うん、ありがとう。電話も出てくれてありがとう。こちらこそ嬉しい。電話できて、ちそうだよ。ありがとう。ありがとう。こちらこそ嬉しい。簡単に俺の電話しちゃかったっけさ、言っとったじゃん。そう、電話しようって言ってたね。いや、だってね、言っとったよ。そう、で
時ありがとう、できてよかった。ありがとう、こちらこそ、ね、配信中にお邪魔しました。幸せ、こちらこそお邪魔しました。ココアちゃんルームの皆様、はい、ST48 の野村みよまるでした。みよまるでした。ココアちゃんでした。はい、ST48 のカイココアでした。へい、お邪魔しました。今年もよろしくお願いします。絶対に行くけ。うん、私今年初めて電話した人だわ。ん、今年初めて電話した人ココアちゃんだ。え、ほんまに？ほんまに嬉しい。嬉しい。私は、うん、あのなんかおめでとう電話が母さんから。母さん、新幹線の中で母さんって呼ぶ。お母さんのこと母さんって呼んでんの。すごいアニメみたいな。母さん、母さん、母さん、めっちゃおもろい。じゃ父さんって言ってんの。父さん、母さん、待って、めっちゃおもろい。え、初めて聞くパターンすぎて。そうなん、何言うけど。めっちゃおもろい。みよまるの母さんもありがとう。母さん、えなりかずき、またねだって。またね、お兄ちゃん、またね。うん、待ってる、公園待ってるね。公園行く、ありがとう、ありがとう、こちらこそ。じゃあね、じゃあ電話終了まで5、4、3、2、1、バイバイ。バイバイ。かわいい。えなりかずき。なになに、母さんって。かわいい。めっちゃ面白い。かわいすぎるでしょ。かわいすぎる。ということで、STU48 のカイココアちゃんとお電話をしました。4位おめでとう。イエーイ、嬉しい、嬉しすぎます。すごい、他のグループの子と電話でショールームしたの初めてかも。嬉しい、楽しいな。母さんって、これから私も使おうかな。えなりかずきやんって言って、もそのたび突っ込む。母さん、めっちゃおもろいやろ。うん、母さんやばい。私この子と1ヶ月過ごしたの幸せすぎん。おもろい。1ヶ月ずっと死にた。楽しかった、いい配信、いい配信でした。すごい、一瞬で2000人まで行ったんだけど、すごい。ありがとうございます、本当にありがとうございました。こちらこそ、ココアちゃんのファンの皆さん、わざわざ遊びに来てくれてありがとうございます。嬉しい。みよまる推しのファンの皆さんも喜んでいることでしょう。私もとっても嬉しいです。うわ、楽しかった、いい配信した、元旦から、うん、さあ、ということで、じゃあ11時までやろう。あと7分です。ノエの質問は？またそれ、うん、じゃあお姉ちゃんが質問欲しがってるんで、なんか寝てて配信参加できなかったもん、ね、質問があったらいつでも。ココアちゃんもお礼言ってる、うん、かわいい、かわいい。ココア、ココアちゃんは後輩？ちょっとだね、もうほんとちょっとだと思う。そう、一期生。そうなんです、仲良しなことが伝わったかな。じゃああれだ、ナナさんとかと一緒に。あ、そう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 、最初言ってた子だ。あー、ね、お姉ちゃん泣いてる。待って、このノリやばい。泣いてね、猫が泣くとお姉ちゃん泣いてるって言われる。お前ら最低だな。あー、面白い。あ、すっきゃモバビにお姉ちゃんモザイクつけて載せた。スピンだったから許可取られてない。でいいじゃん、モザイクなんだから。どんぐらいのモザイクかけたの？結構濃いめの、うん、あの映ってないです、ほぼ、うん、じゃあいいけど。ちゃんと許可取って。 STU48 のファンの方が、ここはファンです。宮丸さん、ショールームありがとうございました。 SKE さんの団結力はすごかった、だって。嬉しいね。なんでミオってさ、宮丸さんって呼ばれるの？わからない、みよまるさんって呼ばれる。いいな。から初夢は見ましたか？見てない。私おにぎり塩むすび買ってきて半分こに割って
そこからおにぎりを作るっていう夢を見た。あれじゃないの、ココアちゃんのおにぎり食べる配信の伏線だったかな、うん、おもろすぎた。でっかいおにぎり食っとったキングくんと同棲したきっかけを教えてください。え、20歳の誕生日に一人寂しいから、うん、買うかってなって買った。へえ、だそうです。だから20歳の誕生日プレゼント。いいですよ、あのみんな私のことみよまるとか好きなように呼んでくださいね。ココアちゃんがみよまるって言うからみよまるって呼んでるんだって。可愛くない？嬉しい、ありがとう。そうだ、私とココアちゃんがほぼ同世代なんですね。見えないよね。見えるか分かんないけど、ね、めっちゃ食ったら顔パンパンになった。でもココアちゃん最初は私のことねミヤさんって呼んでたんだよ、うん、そう。でも私があのガンガンココアちゃんココアちゃんって言うからいつの間にかミヤマルになってたすごい距離の詰め方がうまいです。お姉ちゃんへの質問止まりましたねえ、ひどい、みんなナオのこと興味ないんだよミヨのお姉ちゃんねえぞ。ミヨのお姉ちゃんだって。ナオちゃんです。ねえココアちゃん赤ちゃんだよね。そう思う、私も赤ちゃんにしか見えない。ココアちゃん話終わっちゃったって。早いわ。ミヤマルのお姉ちゃん目の前にいるんで。でも本当に今この機会を逃したらもう何年か出てこない、うん、オリンピックぐらいの頻度で。ミヨが配信出てほしくないから静かにしてて。お姉ちゃん顔出し NG ですか？別に NG じゃない。今すっぴんボサボサ顔むくみまくりですだそうですね。出れません。ダメでした。初詣に行くんだってお母ちゃん今から神社って夜行かん方がいい、うん、すごいね。怖くないのか。確かに。まつげはどうするんですか？まつげ生えてこないからどうしようと思ってる。どうしようって思ってるんだって。どうしよう、どうしようね。みやまる電話ありがとう。みやまるも応援します。ありがとう。私もココアちゃんのね頑張りがもっと報われてほしいなって思います。応援してます。ほんと頑張ってる。すごいよ、深夜にラジオとか。それをずっと続けてるんだよ。すごくない？なんで深夜にラジオ？レギュラーなんだよ。すごい。須田さんとか同じ番組。なんかさ、すごいすごい私が読みにくい質問が多いな。漢字が見ないってこと？違う、普通に質問の内容。え、なんて聞くの？言いませんよ。みよまるかーさん、ありがとう。みよまるかーって何？みよまるさん。みよまる母さん。みよまる母さんか。待って、母さん取りにまだついていけてない。母さんありがとう。お母さんいます。伝わってますよ。えなりかずきや、マジで。母さんっていう知らんでた。えなりかずきにしか思えん。小さい時の話をしてください。小さい時の話なんかある？赤ちゃんの時は、うん、お姉ちゃんはよく泣く子だったんだって。私は泣かなかったらしい。全然泣いてた覚えないけどな。でも運動神経が抜群で、ね、いつから歩き始めたんだっけ？なおでしょ、うん、何ヶ月だっけ？お母さん、え、お姉ちゃんって何ヶ月で歩き始めた？8ヶ月で歩き始めたらしい。で、走り始めた。1歳ぐらいだし。走り始めました、すぐに。何歳でハイハイしたんだっけ？4ヶ月。4ヶ月でハイハイした。私は覚えてないか、私。で、8ヶ月で歩いた。すごいね。で、私は全然泣かなかったらしいです。早って言われてる。そう、早くて、めっちゃ早かったらしいです。私は全然泣かない子だった。今もでも2ヶ月半ぐらいで首が座ったから。へえ、だって、はい、母さん曰くそうらしいですすごい活発な姉妹なんですね。すごいですね。ねっぽいが可愛い。でもね、運動神経は昔から
いい方だとは思う。二人とも悪くはないです。お姉ちゃんってさ、水泳できる？泳ぎない。あ、一緒だ。じゃあ水泳だけは苦手なんだ。ちっちゃい頃から中耳炎とか耳が悪くてプールに入らせてもらえなくて。あ、そういうこと？水泳だけできない。私別に健康だけどできない。な、多分やればできるよ、水泳。なんかね、毛伸びしたら沈んでっちゃうの。だから最長5メートルとかなんです、小学生の時の記録。悲しい。そう、お姉ちゃん新公演見てないらしくて、うん、見せてあげたいんですけど機会がなかなかなくてですね。私スポーツは普通かな、ほんと平均だと思います。でも走り高跳びは結構得意で、陸上やってたんだけど、それの選手してました。長距離は得意じゃない、短距離派かな私は。そうなんですね。ミオ小さい頃、うん、運動禁止だったから。そうなんですよ、病弱だったんです。実は病弱だったから、あの病院に引きこもってたので、あんまり運動はしてこずに生きてきたんですけど、でも小学生ぐらいになって動けるようになってからはめちゃめちゃ運動できるようになって、バスケもしてたし陸上もしてたし、でもずっと長距離は苦手。お姉ちゃんバスケは得意ですか？うん、うん、バスケはどっちもできます。でも中1の時バスケ部だった。そう、中1の時に先輩よりもバスケが強くていびられてやめた。なんだそれ。なんかでも普通に上手かったのはめっちゃ覚えてる。だから私それに憧れてさ、見てきた方がいいんじゃない、キング。キングちゃん。大丈夫。できてよ。楽しそうですね。で私あのお姉ちゃんに憧れてバスケを始めたんですよ。ギャウギャウ言ってます。大丈夫。大分ってどこ？九州の方だね。球技は得意ですか？球技得意だと。多分得意。やればできます。練習すれば。スラムダンクはね見てない。見たいけど見れてない。最近した姉妹星は何だろう。姉妹星って何やろ。姉妹喧嘩かな。最近喧嘩してないよね。してないです、喧嘩。なんか喧嘩なのかわからないようなくだらない言い争いは多いです。お姉ちゃんドラニ。あ、そう、メイクの話とか。そう、ああいうね、そんななんかくだらないものが多いです。でも私は負けます。喧嘩したら私が100負けます。足りねえだろ。妹なんで負けちゃいますね。ドル明けおめ。みんな声がかっこいいだって。ありがとな。ありがとな。ありがとな。ほんまにありがとう。何？今ので終わっとけばかっこよかったよ。ほんまにありがとうはいらんかった。ほんまにありがとう。顔もやめてほしい。死ぬ。本当に。イケボです。低いね。全体的に。ココアちゃんのルームから電話を通して聞くとめっちゃ声似てただって。やっぱ似てる。めっちゃ似てます。そう、渋い。低い声してます。でもこれがだんだん癖になってくるんですね。私の声はあれです、夜に聞くと落ち着く声だと思います。低いんですね。
でも歌は高音の方が得意かも。低い音よりも。あ、でもな、小若はブルーベリーの出だしとか低いよ。小若はブルーベリーの出だしすごく歌いやすいんですよね、あそこ低いとこ。でもね、カラオケ行くと高音担当する、家族の中なら。あら嬉しい、赤一本受け継いでくれて感謝してます。ありがとう、大切に使わせていただきます。じゃあそろそろ私は終わろうかな。元旦のショールーム配信いろいろありました。とっても楽しくてあっという間でしたありがとう、見てくれて皆さん、とても楽しゅうございました。ありがとうね、見てくれて皆様、今年もよろしくお願いいたします。私は今年二十歳になるので、大人になって、見た目も中身も美しい女性になりたいですね。それではさようなら。楽しかった。また来年じゃないよまた来年ってなったらすごいめっちゃ時間空いちゃうじゃん。また明日ぐらいの気持ちでいてくださいバイバイ、ありがとう、じゃあね。おやすみ。じゃあね、ありがとう、見てくれて。ココアちゃんのファンの方もありがとうございました。バイバーイ。じゃあねー。